フォードコンノ、1952フォードコンノはアメリカ合衆国の競泳選手。1952年ヘルシンキオリンピックの金メダリストであるハワイ州出身の日系人。ホノルルのマッキンリーハイスクール、オハイオ州立大学でも競泳選手として活躍。1950年、日米水泳大会に来日。1500メートル自由形で1位、18分44秒。 4は当時の世界記録となった。1952年ヘルシンキオリンピックと1956年メルボルンオリンピックに出場。ヘルシンキでは1500メートル自由型で18分30秒。3のオリンピック新記録で金メダル。400メートル自由型でも銀メダルを獲得。さらに4200メートル自由型リレーでも金メダルと3個のメダルを獲得。 四年後のメルボルンオリンピックでも四二百メートル自由型リレーで銀メダルを獲得した。なお、ヘルシンキ大会の千五百メートル自由型では日本の橋爪士郎が銀メダル、日系ブラジル人の鉄岡元が銅メダルを獲得している。また、今野は九百五十三年九百五十四年に来日して日本選手権水泳競技大会男子四百メートルに 出場、連続優勝を果たした。1954年には200メートル自由があったと400メートル自由型で世界新記録を樹立している。今野は同じハワイ州からヘルシンキオリンピックの競泳に出場し、女子400メートル自由型、400メートル自由型リレーで銅メダルを獲得したエベリン・カ本と結婚した。ありがとうございます。